けば二人の恋はまるでページを飛ばしながら読んでゆくラブストーリー、そんな感じね。寝返りを打ったその時に夢の続きのふりであの人の話を聞かせる無邪気なあなた、いつだって嘘のつけない人ね。せめて旅にでも出ると言って優しく諦めさせてほしい。本を閉じるように気がつけばあなたはいつか自分の時間の中で鍵のかかるガラスのドアを作っていたのね。今夜から夢離れ、どんなに愛しても一人で眠るだけの私、そしてあなた、どこまでも嘘のつけない人ね。いきなり抱きしめてその腕の冷たい感じがよくわかるわ。もうすぐ朝が来る。どこまで